まあ面白い。例えば私から見たらね、何やお前らみたいな OL とか帰れみたいなやらしくんだなっていう、やっぱそれは仕事で話したくないんで、ただ私は武田洋一系が全くダメな客層をもう洗脳しまくる、いやそれはそれで、いやだから彼の方がすごいなって、今本も講演回数も私で武田洋一多いですよっていうのは、そのね、私とか誰だっけ自営業に絞ってる人は、まあ大久保さんもそうかもしれない、あの店舗のね富田さんもそうで、経営者だけに絞るとね、働いてる6000万人のうちのたった1割しかいないですよ。で経営者は、まあ、実は勉強せんからね本屋満身とアドバイスただのくせ、なんだ俺金払わんといかんのよみたいなバカ親父ばっかりやもんね、自営業系は。いやいやね、今日はちょっとあれ反響塾のね、望月さんっていうすごい人がいるんですけど、まあでも私らみたいな人種はでもそこだけでやるしかない、彼はそういった9割の10倍のマーケットに対して今チャレンジして、とりあえず今成功してるんですよ。だからね、その経営者向けはなんかかっこいいかもしれんけどね、儲からいませんよ、でかく絶対になりませんからね。神田正則さんという人も結局ね、ここだけやってて、こっち先でこうやったら儲かるぜ、いやまだ売るなとかいろいろやってたけど、もういい子になるわみたいな。これ10倍のやっぱ女子供、ね、自分がゲイだって告白したんだよ、神田さん。でも言ってるやんね、ローマ人。いや、ゲイの方がいいですよ。っていうか、モテますから、女性から。こんなキャラクター絶対女ダメですよ。ああ、武田洋一はもっとダメやつ。いや、ダメですよ。1000% ダメね。まだ私は 100% ダメぐらいだと思う。見てください、これ絶対女性に私より10倍受けるでしょ。だしね、その神田さんも実はね、最初まだ本読む前にですね、博多で一緒こうカラオケ、あと小坂なんとかっていう人間、ワクワク系の人間で一緒カラオケ行ってですね、こうやってたんですよ、神田さんがですね、こういきなりおーだからそうで、私嫁さんが一緒にいたんですよ。嫁さんが最初に見抜いたね、あれ絶対やばいよってそれ10年前の話だよ。ただ最近ね、彼の自分の講演で、ゲイが世の中を変えるんだって言ったら、受けませんでした、その銀行で講演したら、それは当たり前みたいみたいな、ね。いやいや、でもそれはね、ゲイ系とか、まあ、これはゲイじゃないけど、いわゆる市場の消費者のリーダーは女性ですからね、こういうタイプなんやっぱ、こういうのは絶対大事だね。おー、ってな感じで、でも私は絶対こっちの世界行きませんから。やっぱどうかな。高木さんはいけるね、女騙せそう。まあ、もすずさん絶対だね。大久保さんはいけるかもしれないね。どうち女性、中村隊長は意外にほとんど女性ですよ。あ、そう。いや、それは変わった女性だけだ。ドイスさんもどうなの、まあ、一応イケメン系だけどね。まあでもあの調子だとね、なかなか女性がバッと来るっていうタイプやん、ね、まあそれはね、今男騙しでいいよ、土井さんもね、はい、結構親父社長男騙しだけ、土井さんはねあんな感じだけどね。だからそれぞれに合った客層ってありますからね。だから最近私の前で流行ってるのはね、合わん人とは付き合うことみたいなね。まあこれは武田氏がやっぱり言ってる、まあ要は簡単に言った合わんことはせんことってよく言うんですよ、武田祐一も。多分もう死ぬと思うんでね。最近結構本音だらけですよ。例えばね、名刺交換します。名刺交換するでしょ。サラリーマンだったら捨てるんですよ、武田祐一帰ったって。本当はその場で捨てたって言ってる。時間の無駄だって。私が行けたんだぞ、自営業主だけなんだよ。サラリーマン、もう1分1分も話してない。企業目指すだったらまだいいけど、まあもう普通、まあ、特に大企業長いのバッバッバッとするから無駄って、人生の無駄って、追い先長くないみたいな、まあ、だから本音が出まくりだね。でもそれってそうでしょ、合わない。だから最初はね、食えない時は合わなくても、土下座してでも金もらうっていうのは、まあそれ絶対ありだと思うし、それはあって、その後でもこんなことはしたくないからやりたいことをやるんだ、やりたい商売、やりたい客層とだけ付き合うみたいなね、まあ、本当はありだと思うんですけど、だから最終的にはそうです、わがままってやるのが最高ですよね。やりたいことをやって
ついてくれないもん、貴様売ってやるわよみたいなね。まあそのぐらいのその殿様政治じゃないけども、でもそれがまあ理想形ですから。でも最初からそうはいかないですね。彼だって実は前商売失敗してますんで、いろいろあってですね、まあ嫁さんが相当なすごい可愛い美人でね、横取りしたいぐらいなんですけど、よく離婚してないで、まだね、で別居はしてたけど、別居というか、まあ、前向きな別居ですからね。でだから実は彼もこういったイメージだから、昔のね私みたいな経験もしてんだけども、まあそれは出さない、それはまあ出さない方がいいっていう大目安、客層が違う、というわけで、まあそういう意味では私が昔のダメ時代のこともちょっと知ってたから、おっちょーって大逆転しやがったなみたいなね。最初魔法の質問って何やこれみたいな、何も感動も何もせんばいで、そしたら客層が違うんですよ。うん、帰るお前なんかどうでもいいって。いや本当のことだった。いや本当のことです。で私の10番市場今当ててしまってるからですね。まあそれでずっと行くのはどうかそれは分かりませんけどね。と、うん、いうことでですね、とりあえずもう出ろと。ね、出らんといかんということなんでですね。この後まだ明日の朝まで10時間ぐらい時間あるお時間ある人は多分2時間があると思うんで、じゃあ外でお待ちくださいというわけで、一応その今日はですね、一応まあ9時半からですから、12時間半の、ちょっとロングアンサー、じゃあどうもありがとうございました。じゃあ、とりあえず、とりあえず、外へ出てください。